だけを打とうっていうのが第一目標、まあ、とりあえず芯には外さ、芯から外さないと、まあ、芯から、まあ、外れても多少外れてもやっぱりやると強く振ろっていうのが、ね、その間を抜けれるっていう凡打でも納得いくっていうのがあるんで、うん、大体流すか引っ張るかっていう最初は最初、全部どんなピッチャーでも俺インサイドしか狙ってないです。だから山は張らないという、うん、たまにそれはもう、まあ、500も600も立ってれば、うん、ピッチャーによって、あ、初球多分これ来そうだなと思った時は変化球を合わせて打ってたりもする、うん、その変化球に合わせるんじゃなく、うん、自分の感覚ではまっすぐに合わせてその変化球を打つようにしてる。1球目から変化球を狙うときも、狙うときも、そうそうそう、変化球に合わせないです、タイミングを。まっすぐで行っといて変化球だったら待つという、変化球を打つ。最初からじゃあ変更こいつのじゃあスライダー、スライダーっていうのはあんまり狙ったことないんだよ。本当に遅いボール、カーブとかさ、そういうボールに対してはハイ、カーブでタイミングを取らない、まっすぐで行ってそのカーブを打つ。だから綺麗に打とうと思わない、泳いだ時に泳いでそのカーブをミートするっていう、それが自分で自信がつけば2ストライク取られてもすごい安心なんだよ、自分で。そうですよね、タイミング一緒ですもんね、うん、どっち来るのかなっていうのが一番バッター悪いことじゃない、タイミング取るの。そうですね、常にまっすぐで行けるようにしとけば別に考えることないじゃない、球種は。ただその相手の一番速いボールに対しては絶対負けないようにっていうタイミングで行ってるだけで、でもそのまっすぐが来たらもう初球からでも振ったということですね。そうそうそう、真ん中くれば打たないね、打てないですよね、打たないだってもう待ってないですもんね、そんなとこね、うん、そうそうよ、本当に1、2塁間を狙ってるんです、常に引っ張ろうとするのは。それともセカンドの頭なんですか。いや、大きいものを狙ってる、まずホームラン、ホームランとまでは いかないけど、まあこれマックに行ったら行っちゃうだろうっていう感覚はあるんだけど、とにかくさっき言ったようにコースじゃなく強いだけ。それはまあインサイドの速いまっすぐにタイミングを合わせてますよね、うん、でグリップの抜ける位置、うん、それっていうのは決めてました。決めてないよ、別に狙ってても差し込まれる可能性もあるわけだから、その時に体がピュッと反応するかどうかっていうのもあったし。天才ですねいや僕はインサイドのまっすぐを狙った時にはグリップの抜く位置っていうのはこうやって決めてたんですよ。そしたらここを芯で通っていくっていうのがある程度体感は持ってたんで、それ間違いですかね。いや、それのことはないんじゃない、いろいろあるじゃん、バッティングも。いや、まあありますけどね、うん、意外だったのは、しのさんってもう世の中の人が認知してるのは、あの篠塚に流させたら天才だって、まず間違いなく角度を持ってるっていうふうにやっぱ自分も知ってますよね、言われてるのは。やっぱり、うん、知ってる、知ってる。それインサイド狙って全部引っ張りから入ってるっていうのが、多分見てる人って違和感ものすごく感じてると思うんですよ。そこはやっぱ反応なんですか。それもだから練習で体にやっぱりああいうボール、速いボールとか、やっぱその変化球とかっていうのは考えちゃ打てないと思うんだよね、うん、バッターっていうのは。まあ彼もそうだと思いますよ。ある程度反応しないと、やっぱついていけないっていうのがあるんで、ずっといい状態なわけじゃないから、やっぱスランプとかある程度来るわけじゃないですか。その中でバッティング調子悪い時でも、体が反応していってくれるっていう、これが最高だよね、バッターとしては。それはやっぱりあれですか、練習で、もう練習しかないと思う。練習で体に染み込ますしかないね。例えばしのさんがバッティング練習してて体に反応を覚え込まそうとするじゃないですか。練習だけでいいですか。だからその練習をやって今度試合実戦ですよね、うん、実戦でできるかどうかっていう、うん、まあいい時ってあどうやって打ったんだろうっていうぐらい自分でわからない時ありますよね。そうね、それはもう体が反応してるっていう感覚だと思う。だからその状態を多く作るということですよね、うん、そうそうそう、だからいろんなところのボールをやっぱり打っとかないと反応しないわけじゃないですか。そのやっぱりいろんなところ放ってくるんだから、それに反応させるには試合だけじゃやっぱりなかなかね。それ練習の時フリーバッティングのピッチャーで、うん、少々ボールでも反応して打ってたんですか。もう俺もうボール見逃さなかったもん、バッティングピッチャーのボールは全部打ってる、全部打ってた。だからバッティングピッチャー楽だっつって。僕逆ですよ。あ、そうなんだ。ストライクしか打っちゃダメだっていうことがあった。いや、それは最初俺もそう言われてた。あ、そうですか。ストライクゾーン練習でもね、うん、ストライクゾーンだけ打ってやってたけど、いや、それはちょっとな、ここだけ打ってたら別に残せないよと思ったの。ああ、うん、やっぱり自分のストライクゾーンを広げてそれが打てるようになった方が打率は上がっていくだろう。まあ、ストライクが増えるということですよね。自分のね、ヒッティングゾーンが、自分のストライクゾーンだから、うん、
分の人のストライクゾーンをもっと広げて自分のストライクゾーンにした方がもっと早く聞きたい。いや俺それやってたら首位打者なら取れてたかもな。でも天才だけどやっぱちゃんと考えて根拠